おはようございます。1枚だけね、葉っぱが残ってました。それも色がついてますね。これは何でしょうかね。はい、たくさんなんか実でしょうか。風でね、たくさん落ちてます。いや、すごい葉っぱが落ちてますね。小屋に来ました。これ小屋のね、水がめですね。最近はね、しばらく来てないんですけど、こんな風にね、料理をちょっとできるんです。こんな風にね、なってますね。薪ストーブのところに座ったとこの風景ですね。まだまだね、作ってないんですけどね。